よし、録画しよ遠いよ。どんなに勝ってもマイナスコーラだから15の何探知見てよこれ。奥指の手に入った。あれなんか強そう。強そう。敵発見。黒さんの横で足音立てる係。敵だ。痛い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 。センタータッチだ。倒したぞ。やられた。失敗だ。本部に聞かせよ。64式の渋い。挑発良くない。いないけど。もう全部ないよ。敵を倒した。敵を倒した。敵をやった。はいはい。手榴弾を使うぞ。やっぱり俺はね、茨城の中3に教えてもらったこの3対2とか2対1を作るっていうね。めっちゃいる。敵手榴だ。見て作戦は失敗だ。本部に帰還せよ。やられてた。そこに持った気持ちですね。交代。一旦退こう。前方に敵だ。いつでもいいぜ。先に行く。交代。敵だ。退こう。倒したぞ。だもう一人来るんじゃないかな、そっちから。敵をやった。うわぁ、左側にスナイパーいる。一旦下がってきていいよ。
た三人称やってるやつ。いやもう一つあ作戦は失敗だ。あじゃあ見てまし本部たよに帰還せよ。ー、うわー見られてたか。ああ